何食べたらいいですかとか、どういう思いで食べればいいですかっていう話が何件かあったんですけどね。それに対して私がお答えしたのは、簡単って言うと怒られますけど、よくお勧めしたり自分でも時々行うのは、岡山県の百姓屋敷わらっていうところの船越康弘先生がご提唱されている、食べる前にこの食べ物を作ってくださった皆様のご愛念に感謝します。この食べ物が私たちの体の中に入って自他ともにお役に立ちますようにで唱えてからいただきますって食べるっていうやり方ですね。